今日紹介するのは猫とスープだぜ。猫とスープってどんなゲームなの？このゲームはまったり放置ゲームだ。どうやって進めていくの？猫が時間ごとにスープを作ってくれるから出されたスープをタッチすることでお金を稼ぐぞ。お金が稼げたわね。そうだな、ちなみに下の場所がいっぱいになったら半額で勝手に売られていくぞ。それなら放置していても勝手に稼げるわね。このお金は施設を作るのに使用されてどんどん猫と施設が増えていくぞ。猫とスープはどんな人におすすめなの？ゆったりとしたゲームが好きな人、猫が好きな人におすすめだな。みんなもスープを売っていろんな猫を雇う。今ゲーではスマホゲームの紹介をしています。YouTube、Instagram、TikTok、フォローいいねよろしくお願いします。